2017年3月渋谷を皮切りに始まった連続殺人事件、人目につく場所での犯行にもかかわらず誰一人犯人の目撃情報はなかった。須川は昨今の一連の事件の犯人を東京都在住の佐藤司容疑者18歳と特定、何ですかこれ、捜索を開始しました。黙ってそいつを見張っていろ警察。事件の鍵を握るのは普通の人間には見ることのできない怪物。何なんですか、警察の内部に怪物を作り殺人を繰り返している犯人だよ。黒幕は警察。わかりました、やればいいんでしょう。アシスト認証。もう来たな。僕は東京宇宙科学技術大学教授小月トリだ。やっと見つけたぞ。アンドとぼけんな、怪物を作ったのもあんたなんだろ。何を心配している、上の連中はまだ誰も気づいていない。返してもらうぞ。それを完成させるわけにいかない。この連続殺人事件の本当の目的とは一体。花さん